誰も皆労せず通るかの門をくぐって以来お前に見せた数々の見せたすべてのもののうち、その目にてこの小川ほど特別なものは今まで目にしていない。この上ですべての炎消えるのだ。このような主の言葉聞いたとき、私主に願いを出した。生きる糧、もっと与えてほしいとの。主言う、ミディの海の真ん中に、クレタと呼んだ口島がある。王がいて、かつて聖羅な島だった。